こんにちは、けいそうです。今回はひまわりの描き方をお届けします。夏の暑い日に黄色く大きなお花を咲かせてくれるひまわりは、私たちに元気を与えてくれます。このひまわりを色鮮やかにエネルギッシュに表現したいと思いますので、最後までゆっくりご覧くださいね。今回は小さなおちょこと鉛筆を使いました。どんな使い方をするかはお楽しみです。絵の具は吉祥の顔彩24色中9色です。筆は面相筆の小と中、作用筆、文字を書くための筆ペンを使いました。はがきは画線紙、にじみの少ないものを使います。実はこのおちょこはひまわりの真ん中の黒い部分をきれいなまん丸に描きたくて使いました。でもフリーハンドでもいいんですよ。ひまわりは一つの大きなお花のように見えますが、実は小さなお花がたくさん集まってできているんですね。外側の花びらのように見えるところは舌状花、真ん中の黒い部分は冠状花と呼ばれるお花の集合体です。おちょこはこの冠状花をきれいな丸に描きたくて使いました。まず細い方の面相筆で黒を絵皿にとって筆先を整えます。この色でまず舌状花の花びらを1枚ずつ描いていきます。ひまわりは太陽の向きに合わせてお花の向きを変えることから、ひまわりと呼ばれるようになったと言われています。でもひまわりのお花自体が太陽に似ていると思いませんか？この外側の花びらは私には太陽フレアに見えるんですね。花びらは同じ調子にならないように、花びらの形や重なり具合に時々変化を持たせながら描いてくださいね。またこのようにはがきをくるくる回しながら描きやすい角度で描いてください。花びらをすべて描き終えたら、お花の中心に太い茎を描きます。筆の線を少し濃くして葉っぱを描いてください。葉っぱの線はこのように強く元気よく描きます。線香器をたっぷり絵皿に取ります。そしてその横に紅を取っておきます。一度筆をきれいに洗ったら、余分な水分をキッチンタオルなどで取り、筆全体に線香器を含ませます。筆先にだけ紅をつけて花びらを塗ります。筆先は花びらの根元の方に向けて、そして花びらの先端に向かって筆の腹を押すようにして塗ると、花びらの中できれいなグラデーションができます。常に筆先は花びらの根元の方に向けてくださいね。先端につける紅の色は少し薄くしたり濃くしたり、色に変化をつけていきましょう。本当のひまわりの花びらにはこんな赤色はないんですけれども、ここに紅を少し足すことによって花びら一枚一枚の区別をつけることができるし、また太陽のフレアのようなエネルギッシュな感じを表現することができます。筆は時々洗ってきれいな線香器に戻してくださいね。大きい方の面相筆に持ち替えて、絵皿の線香器と紅を混色して、ここに大社、うぐいし茶六、そして黒を混色して薄い焦げ茶色を作ります。この色で真ん中の
感情下の部分を下塗りしていきます。真ん中の部分の少し内側を塗って、そして水筆で周囲にぼかします。水筆というのは水だけを含ませた筆のことで、今回は作用筆を使っています。余分な水分はキッチンタオルなどでしっかり切ってから周囲にぼかしてくださいね。少し薄すぎたようなので、ほんの少しだけ色を濃くして周囲に塗ります。続いてウグイス茶6と若葉を絵皿で混色します。絵皿に残った茶色の色を少しだけ混色して、そして茎と葉っぱの下塗りを行っていきます。上の葉っぱは葉っぱの表側を塗ります。続いて花白露を絵皿の緑と混色して、この色で葉っぱの裏側の方を塗っていきます。作用筆に持ち替えて絵皿に残った焦げ茶色を取り、そして真ん中の感情下の周囲から点々を打っていきます。この点々は感情下のお花一つ一つを表しています。次に絵皿の焦げ茶に黒と大赦を混色して、さっきよりももう一段濃い焦げ茶色を作って、同じように点々を打っていきます。この写真のちょっと焦げ茶が濃くなった部分ですね、ドーナツのように丸く塗っていきます。絵皿の焦げ茶にさらに黒を混色して、この色で感情下の中心のつぼみの部分を点々で塗っていきます。絵皿の焦げ茶に青草と黒とウグイス茶6をさらに混色して、この濃い緑で葉っぱの二度塗りを行います。葉っぱの根元の方だけ塗ったら、あとはオードと大赦を混色して反対側を塗ります。これは太陽の強い熱で葉っぱが少し焼けているところを表現しています。次に大きい方の面相筆に持ち替えて、線香器をたっぷりとって、そして花びらの先端から内側に向かって色を足していきます。花びらの色がより鮮やかになりますね。次に細い方の面相筆に持ち替えて、絵皿の深い緑に黒を混色して、この色で感情下の外側から点々を打っていきます。この点々で感情下のおしべやめしべを表現しています。続いて胡粉をたっぷり絵皿にとって、そしてそこに線香器を少量混ぜて明るめの黄色を作ります。濃いめに絵の具を作ってください。この色で感情下の中心の花粉を塗っていきます。ひまわりを描いていくと、実はとても複雑な形をしていることに気がつきますね。この花粉を塗った色で外側の花びらに白い筋を入れてください。亀脈ですね。続いて
もう一度5分をとって、絵皿の緑に合わせて明るめの緑を作り、そして葉っぱの葉脈を入れていきます。ここは撮り方が悪くてちゃんと撮影できていなかったので、上の写真を参考に葉脈を描いてください。ごめんなさいね。はい、絵の方はこれで出来上がりです。ここに筆ペンで文字を入れて印を押したら絵手紙の完成です。ひまわりを色鮮やかに元気よく描くことで、そのパワーをいただきましょう。この動画がお役に立ちましたら、ぜひご登録をお願いします。ブログ、さわやか墨彩画教室では、 YouTube で語りきれなかった画材情報や植物の面白いお話、描き方のコツなど様々な情報を掲載しています。説明欄にリンクを貼っておきますので、ぜひご覧ください。ご視聴ありがとうございました。